今回は珍しくメーカーさんからサンプルを送っていただいたので、話題のカメラインスタ 360-1R のレビューをしてみたいと思います。このカメラご存知の方も多いと思いますが、この360度ユニットと 4K ワイドユニットを取り替えて交換して使えるということで、かなりコンセプトとしては新しいカメラになっています。それではインスタ 360-1R の作例というほどではないんですが、試し撮りをしてその画質などを確認してみたいと思います。今私が使っているのは 4K ワイドレンズユニットというんですかね、 4K の一方向ですね。今前方ですけれども、それを 4K60p で撮れるというユニットを装着して撮影しています。そして今マイクは外部マイク接続アダプターを介して、私が普段使用しているゼンハイザーのマイクを使って音声を収録しているという、そういった状況ですね。はい、トンネルの中、暗所性能はどうですかね。今急に暗くなったんで、その追従性なんかも気になるところですね。だんだん暗くなってきて、ビルの明かり、車のヘッドライトも目立つようになってきました。ビルに夕日が反射して、今すごい綺麗なんですけれども、こういったところ映ってますかね。それでは代々木でカメラユニットを交換したいと思います。